はいどうも AK でございます。本日も J クラ放送をしていきます。ご視聴ありがとうございます。よろしくお願いします。チェレチェレチェチェチェ。はい、ですね、今 YouTube 動画、これ J クラ動画、通常動画ですね。生配信は何もやっ、2件やったんですけども、全部削除して1件目終わって2件目行きたいと思います。で、 iPhone で全部完結できそうなので、とりあえずのところ質より量を追っていきたいと思っております。徐々に精度を上げていけばいいかなと。まずちょっと行動していかないといけないので、一旦アップの量は多くしていきたいと思っております。よければ登録お願いします。有益な情報はちょっとまだあまりないかなとも思いますけど、まあまあ初心者の方はまあいいんじゃないかと思います。今日はちょっとですね、 J クラに出てる選手ですね、 J クラのカードのグレードってあるじゃないですか。その選手に当てられているグレード値、これを自分のが思うグレード値と比べて、まあどうなのか、高いのか低いのか、といったことをやっていきたいと思ってます。で、私は松本山雅のサポーターでありますので、今日は松本山雅のプレイヤーのグレード値を見ていきたいと思います。その際に山雅のプレイヤーについてちょっとずつ私が思うところを言っていきます。それも聞いていただければと思います。お願いします。ではまずちょっと私山雅のチーム持ってますので、一応はい、課金しているとですね、やっぱお気に入りクラブガチャ券っていうのは結構出ます。まあ、長くやってると出ますね。そうすると山雅の選手が固まってきますんで、まあ、売らないですよね。あんまり売らないと思いますから、それでチームが一チームできるぐらいまでにはなってますので、一応メインのデッキにもこの中から3人か4人は入ってます。で、やっぱね、山が集めてる上で当然グレード高い選手出てほしいわけですよ。当然ですよね。このやっぱ自分のチームで強くなった方がいいですし、同じ課金するにしてもやっぱ強いチームですよね。鹿島アントラーズとか川崎フロンターレとか、そういうチーム集めてた方が圧倒的にやっぱ強くはなるはずですね。ですから、まあ、山雅の中でもグレード85以上とかどんどん出てほしいんですが、まあ自分の思うところの数字と比べてどうなのかってところをちょっと見ていきたいと思います。で、シーズン1とかシーズン2とかあるんですが、一応このデッキ上にいる選手でちょっと見ていきますね。では、まず最初ですね、ゴールキーパー森田達也選手、はい、グレード76ということで、まあこれは月間 MVP 取った時のカードを持ってます私。ですから普通のカードよりちょっと高いんじゃないかなと思うんですが、妥当かな、70代って言ったところで妥当な数字かなと思います。
はい、この選手移籍ですね、移籍が決定しまして、サガン鳥栖へ移籍になりました。そうですね、新潟から松本に来て、新潟が J1 から J2 に落ちるタイミングに山賀に来たんですね。で J2 で戦って、新潟とも戦って、で最初はですね、もう一人のゴールキーパー村山選手と出たり入ったり、まあ正ゴールキーパー争ってたんですが、今年に関して、今年っていうのは2019年シーズンに関しては、ほとんど守ってましたね。だからルヴァンカップだけ村山選手みたいなローテーションだったような感じがあります。怪我もなかったですし、で、通常のゴールキーパーとして、まあ最低点はクリアしてると思います。その至近距離のシュートも別に問題ないですし、ポジショニングも問題ないかなと思います。ゴールマウスを守る上で、だから結構強烈なミドルレンジとか、中川選手のシュートは止められなかったですけどね、ホームの横浜戦の中川選手のベストゴールの第3位ぐらいに上がってたゴールなんですけど、まあいいシュートだったんですけどね、無回転っぽいような、バウンド付きの無回転っぽいような、かするようなシュートですね。あれをちょっと止められなかったんですけど、もう少しで止めれそうな感じもありましたね。ポジショニング悪くないと思いますね。一部なんだろう、キックの精度悪いって言われてるんですよね。自分が見る限りで言うとですね、キック力はまあ普通かな、普通ですね。ただ質はちょっと悪い感じもありますね、確かに。足元が弱いとも言われるんですが、足元もはちょっとわからなかったのかな、悪いっていうのはわかんないですね。まあ悪いんでしょうね、おそらくね、言われるってことは。自分が見るから言えば普通ですね。ですから J1 で戦っていく上では、最低ラインはクリアしてるんではないかと思います。今回はサガン鳥栖に移籍になりましたので、サガン鳥栖は高岡選手ですか、ゴールキーパースタメンのゴールキーパー高岡選手とポジションを争うことになると思いますね。高岡選手よりは上だとは思いますね。頑張ってほしいです。続いてエドワルド選手、エドワルド選手も移籍で、サガン鳥栖へ移籍です。この選手もサガン鳥栖で、この選手は2019今年度のシーズンは、川崎から来たんですね。川崎フロンターレから来て、川崎ではどうなんでしょう、そこまで出てなかったと思いますけど、松本山が来て、序盤戦ですねは試合に出てましたね。後半全然出てないです。途中から出なくなったんですけど、結構いい選手と思ったんですけどね。問題ない、ボールの扱いもうまかったと思いますし、グレードに関しては75ですけど、まあ70代っていうところで見ると、まあまあ
ですか、シーズン1なんで、シーズン2は多分下がってるんでしょうね。出てないですから。うん。まあ妥当な数字かな。まあ、山賀としてはもうちょっと使って欲しかったかなと思いますね。全然、うまいと思ったんですけどね。続いて、飯田選手ですね。飯田選手は、まあ、これはかなり古いですね。松本山が JFL の時から、JFL の前からもいるのかな。この選手、松本にいまして、うん、J2、J1 に上がった、まあ、立役者ですよね。で、キャプテンも、2、3期ぐらいはやってますね。で、今回、今年で、今年度でいっぱいで退団という形になりました。まあ、年も、まあ、30後半ですよね。後半ぐらい。30の後半になりつつあるとこか。で、やっぱり、スプリントの力がないのかなと思います。足がやっぱね、どうしてもね、遅いんですよね。で、守備の時に、相手にやっぱ振り切られちゃうんで、J1 だと。スピード速い選手ですね。テクニックがあってスピード速い選手には振り切られちゃうんで、ある程度のフォワードと一定の距離を置いて守備せざるを得ないわけですよね。そうなるとどういうことかっていうと、ずるずる下がっちゃうんですよね。まあ、アタックいけないので。まあ、駆け引きも何も、その、フォワードとの距離がやっぱちょっと遠めにポジショニングせざるを得ないので、1対1になった時も。それでも振り切られますけどね。振り切られちゃうんですけど。うん。で、やっぱこの選手は強いのは、浮き玉ですよね。ちょっと高めのボール。コーナーキックの時の跳ね返しとか、まあ、ディフェンダーからちょっとロブのボールがボンって上がった時に、ガンガン跳ね返しますね。うん。で、その辺でその体を入れるのとかも上手なんでしょうね。あとは、パスのセンス、こう縦へのパス、これがうまいっていうことで、評価されてます。ここはちょっとは私は分かんないですけど。まあ、この選手フルカードでしたからね、2019年。うん。だからもう一味、もう少し体力とか戻ってくれればいいんですけど、まあ戻らないからね、もはや。もはや都市的に戻らないから、うん。次、どこでやるかわかんないんですけど、ちょっと頑張ってほしいと思います。まあ、キャプテンシーもありますし、統率もできます。あんまり口数は多分多くないんでしょうけど、うん。多くないわけないか。うん、麻雀が好きみたいですね、相当。山本選手とか麻雀しょっちゅうやってたみたいですけど。先ですね、いい選手でした。どこ行くか確定していません。はい。で、橋内選手ですが、この選手更新にされましたね。更新されて、来季も松本山雅でのプレーです。2018シーズンですね、去年度のシーズンで J2 で戦ってた時、J2 で優勝した時のキャプテンでした。
で、その前の年ぐらいにおそらく、徳島から入ってますね。徳島で多分キャリアスタートして、ずっと長いこと徳島でやってて、初めての移籍が山形といった状態じゃないかなと思います。うん、で足も速いっていうか、まあ普通かな、 J1 クラスで言うと普通になっちゃうのかな。体重も強いと思います。でちょっとね、2019この今年度のシーズンですよね、うん、あの PK を与えたのがね 2,3 回あって、それがちょっと痛かったですよね。本人だけのせいではないんですが、まあ山川の場合得点がなかなか入らないので、1-0 っていうパターンは結構あるんですよね。 1-0-2 勝った試合ですけどね、 1-0-2-0 はないね、 2-1 ですよね。ですから失点はかなり山川にとってはまあ極力下げなきゃいけないわけですよね。それはしょうがないんですけど、で、やらかしてしまった試合で言うとですね、ホームの浦和戦で、右サイドから誰だろうな、宇賀神か誰かが攻め込んで、結構あのライナー性の速い軌道の低いボールですよ、低いボールでライナーのやつをスコンって右から上げそうな時に、ペナルティエリア内でまあスライディングしたわけですよ、スッと。そしたら思ったよりもそのボールがマイナス方向ですよね、敵チームから見ると方向で、まあ橋口選手は戻りながらスライディングしてるので、こうなんですか、上半身の方に球が来て、そこでハンドということで PK を与えて興梠選手に入れられたっていう、これ 0-1 で敗れましたね。これはちょっと痛かったですよね、この1点ですからね。まあ0-0で言ってたら、あれ、わかんなかったと思いますよ。うん、まあ浦和としては、松本に勝った当たり前と思ってるんで、後半まで行ったら、いや、あの、ボロが出ますからね。うん、で、0-1で敗れた。その試合とですね、あとね、1-0で勝ってた試合があったんですよ。で、そこでファールだと思うんですけどね、ペナルティエリア内でファールして1-1でドローと、勝ち点3を伸ばして勝ち点1になった試合が1試合で、これも痛いですね。その時はなんだろうな、やっぱね、 PK での失点っていうのはね、極力避けなきゃいけないので、最前線の注意は払ってると思うんですけど、まあしょうがないかなと思いますけど、まあそれをやらかしているということです。2019年、76、ちょっと高いね、これシーズン1ですけど、シーズン1、うん、まあ、シーズン1なんでね、あれだけど、74ぐらいじゃないですか ?74、73、70の前半の感じになりますね。まあ、ほとんど変わらないんですけどね。75。うん、高い方がいいですけどね、私は、当然。最後はいいです。70、まあ、そのぐらいだと思います。73、4。はい。来期、お願いします。まあ、スタメンで出ると思います。J2 では無双できるでしょう。続いて、藤田伊吹選手ですけど、
グレード高いです。シーズン2 85ということで評価いただいてますね、 J クラからは。はい、シーズン1に関しては81だったと思います。で、今回85ということですね。この選手も更新になりまして、来季も松本山雅でのプレーです、まあ、ボランチですね。この選手は結構ですね、守備がいいです。守備がポジショニングもいいしですね、結構タイトに体寄せてきますので、相手は嫌なプレイヤーですね。うん、ガンガン寄せていくんで、だからイエローカードはないと思います。ほとんどないと思うんですけど、一回交代のタイミングでわけのわからないイエローカードはあったんですけど、タイトに寄せていくっていうのが心情ですね。結構キュンキュンに詰めてディフェンスを従ってるプレイヤーで、うん、結構いいです。で、攻めにおいてはちょっとダメな感じはありますかね、自分の中では。この選手、まあ身長はそこまで高くはない、170ですから、まあ低い方ですね。 J リーガーとしては低い方で、結構攻撃時なんかはコーナーキック、山川のコーナーキックなんかは、まあディフェンダー陣の背高いプレイヤー、飯田選手とか水本選手とかは上がっていきますんで、この伊吹選手が一番最高峰にいるパターンが多いんですね。そういう役割を担ってます。で、まあチームの方針だとか戦術とかはいろいろあるかもしれないんですが、ボールをね、これ運ばないんですよね、この選手。全く。ボール、例えば自分の元に来た場合に、すぐ放つ。ノータッチでは放ってません、あんまり。ワンタッチして、すぐ放つ。なんで、結構読まれてるんですよ、敵に。まあ、読まれないようにすぐ放つんでしょうけど、まだワンタッチしてるんで。ワンタッチしてから考えながら、考えてる時間もあるんですけど、すぐ放つと。で、運ばないわけですよ、全く。だから、ちょっと運びながら考えてくれたらまだいいんですけど、それもうバレてる感じはあるんですよ。だから、ボールの受け手としても、こうディフェンダーがまあ近くにいる状態でも出してくるんで、その後のちょっと攻撃がしづらいかなっていう感じはありますかね。だからボールが、サッカーやってた方だったら鳥かごとかで、まあボールもきつい状態で出されても困るじゃないですか。もう取られちゃうじゃないですか、もう。だからスペースがない状態のところにボール放ってくるんで、もうちょっとドリブルで運んだ上でっていうのもありますよね。あとはまあ前線が結局孤立してるっていうのは、この選手が上がらないとダメですね。グイッとちょこっと上がってもらわないと、上がってミドルレンジとか打って、敵をおびき寄せないと他の選手がフリーにならないので、そこにおいては、まあ、守備においてはいいんですけど、攻撃においてはちょっといまいちでしたかね。ですから85はないかなと思います。実際には80なくてもいいのかな、79とか80、シーズン1の値がいいですね。81とか80とか、このぐらいですね。まあ、
それでも高いって言うかもしれないけど、ただまあこの選手いないと山間は実際のその J リーグでは困りますね。あんだけタイトに動いて、まあ献身的に動きますんで体力もありますしね、いう選手です。もともと愛知県の出身の選手ですね。はい、今まだ 5人しか終わってない。高橋亮選手、高いですね。86グレード86。あ、この選手も86もないですね。80ぐらいでしょうね。81、80、79でもいいし、70後半はいってるかなと思いますね。2019はですね、19から湘南から来たんだと思います。湘南、2019だと思いますね。湘南から移籍してきました。湘南にいた時は、まあ、出たり出なかったりっていうプレイヤーだと思います。で、完全移籍で、来たんですね。で、そうですね、前半戦は結構1対1で仕掛ける場面は多かったと思います。自信を持って抜きにかかるっていう、失敗してもそういうプレイヤーの方が私はどちらかというと好ましいんですけど、後半戦ね、ちょっとね、自信を失ったのか分かんないんですが、まあ、チームの方針か分かんないんですが、やっぱボール下げるようになっちゃったですね。マイナス方向に、仕掛けることがちょっとあんまりなくなっちゃったっていう。仕掛けてほしいんですけどね。ですからチャンスも生まれなくなりますよね。こっちの左サイドからあまりチャンスは生まれなかったんじゃないかなと思います。守備の方にやっぱちょっと時間を取られて、そっちで体力を使っちゃうので、攻撃まで回らなかったんだと思いますね。で、山川の場合は堅守速攻ですから、極力ガチッと守って、速攻で点数取りに行かなきゃいけないです。もうカウンターアタックみたいな感じの取り方をしてった方が、まあその守備に重きを置いてるからそうなっちゃうんですが、このね、速攻においてやっぱりね、フォワードの数が攻め点が足りないんですよね、どうしても。それで少し時間をかけちゃうと、孤立するといった形で、まあ、すぐ取られちゃうと。ですから速攻するんであれば、このサイドの高橋選手とか、右サイドの早間選手とかは一気にここ上がんないといけないですよね。ね、オフザボールでもやっぱ走らなきゃいけないんですけど、走ってなかったですね、ボールのないところで。もう一回ちょっとやってほしいですね。頑張ってほしいと思います。結構あれですね、移籍して当初はまあスタメン勝ち取るために走るんですけど、少し経って慣れてくると走らないっていう傾向があるかもしれませんね。あとはまあハードすぎて疲れて、まあ体にまあその疲れが蓄積されてきて走れなかったのかもしれませんが、ちょっとわかんないんですが、もう少し、走ってほしいです。サイドになっている以上、サイドってもう運動量っていうのは追われるのが定石になっていますので、欲しいなと思います。来年もお願いします。更新されてます。セルジーニョ
SLG には、まあ、テクニシャンであり、ボールを運べるし、キープもできる。うん、アクロバティックなプレーもするし、いいですね。うん、いや、体は大きくないですね、この選手多分。うん、全然大きくないね。166センチなんで、ちっちゃいですよ、相当。テクニックがないとダメですよね、このちっちゃいとなると。テクニックあるから、できてるということですね。ブラジルの選手ですね。はい、いい選手です。89、うん、妥当です。新しいカードシーズン2は90ですけど、まあ妥当だと思いますね。うん、一応この選手は私の J クラの中心選手になってます。約総合値4000、フュージョンも結構重ねてますんで、うん、新しいカードもね4枚ぐらい持ってるんですけど、90の、グレード90のカードですけど、ちょっとねまた一から育てるのも、91とか92とかでまで上がれば、そちらに移行しようと思いますけど、今回の、MVP、来月も MVP なんですよ、見たところ、10月も。なんで、そのカード狙っていこうと思います。なんかね、イベントの特攻になるんじゃないかなと思いますんで、その時にセルジーニョ狙いながら、特攻、そのイベントを有利に運ぶ特攻を獲得しながらセルジーニョに狙いながらといったところです。まあ、このままクラちゃんに行ってもこれ十分この選手中心で活躍できますね。新しいカードはこれね、ゴール、エースストライカーだからゴールハンターが入ってるんで、まあ一番前トップに持っていけばバシバシ点入れるんで、稼ぎ頭ですね。ロングレンジも発動すると、この EP ついてると一発一撃で2万ぐらいはいくんで、稼いでくれます。はい、更新してます。来年もお願いします。続いて